地獄の話をします。私は今まで地獄の話とかしたことないんです。私の話って明るくて楽しい話しかしないんです。ただこの前京都行ってある神社で拝んでたら、そこの神様が斉藤君ね、陰と陽の話はバランスよくしてくださいって。それでバランスよく話し始めました。すっごい楽です。私が楽です。なぜかというと、片面だけで世の中説明してってすっごい大変なの。ところが両方から説明するとスッとわかるの。ただ私がしなかったにはしないだけのわけがある。では地獄の話を始めます。ここにいるほとんど全員地獄に行きます。なぜ行くかは後で説明します。これを聞くと、あ、これは行くわ、ということになります。では皆様が行く地獄、どんなところか説明しておきます。分かってるとすごく、楽です。知らないで行くとね、あれだけど、分かってれば、ああこういうとこか。ここの旅へ出る前に私床屋さん行ったの。床屋さん行かないとね、髪の毛長くなっちゃうとね、途中で困るん でそこの床屋さん行ったらね、脈絡もなくポッとこの話が入ったの。で、あの話って流れがあるじゃない。流れがなくポンと入ってきた話ってね、意外とお知らせが多いの。だから聞いてて、あ、これ大事な話かなっていうことで、斉藤さんさって、何、うちにね、あの変わったお客さん来るの。どんな人って言ったらね、霊視はできるの。で、その人が自分のお父さん亡くなったんだって。で、自分のお父さん亡くなったから、自分の親を霊視したんだって。そしたらね、薄暗くて寒いところにこうやってしゃがんでるんだって。で、親父って呼んだらね、おーって言うんだって。で、また親父って言ったらね、おーって言うんだって。で、親父そんなとこに行っちゃダメだよって、立って歩きなって言ったらね、寒くて歩けないんだよって。で、じーっとこうやって腰掛けてんだって。で、親父変なとこで腰掛けてんですよって、しゃがんでね、変なとこにしゃがんでんですよって言うから、あ、それ地獄だよっつったの。で、まあ皆さんが行くとこはそういうとこですよという、寒くて暗くて臭いとこです。周りに誰もいません。一人だけです。もう土地は余るほどあります。もう一坪いくらとかそういうんじゃないです。全部自分のもんです。全部自分のもんです。ただ寒くて動けません。それが皆さんの行くとこです。ただいいことが一つだけあります。それは、実は私は行かなくていい方法を知ってます。だから皆さんとはもう会えません。非常にいいお知らせです。今日特別です。行かないでいい方法を教えます。どうしても行きたい方はちょっとだけ耳塞いでてください。ところで、なんで全員行くの？理由は簡単です。この世で罪にならないことがあるんです。でも、向こうの世界では許されないんです。で、それを犯しちゃうんです。で、理由はたったそれだけです。で、その罪って何ですかって言うと、無関心の罪っていうのが。例えば、自分とこのそばに
障害者の人が施設作ると反対とかっていう人いるんです。移るわけでも何でもないのに反対なんです。理由はたった一個なの。自分とこの子に障害がないんです。わかります？だから人のことはいいんです。で、今安心した人いるよね。安心しましたよね。いや私は反対してないから大丈夫だな。よかったよかった、ね、大丈夫ですよ。必ず行けるわけがあるんですよ。ここに「がんは治る、がんは治せる」、これ読みな。すっごくね、斉藤さんこれ読んで私助かりました。それで終わりなの。普通ね、自分が助かったら周りの人に知らせるよね。だって自分の周りにさ、ね、2人に1、2でしょ、さっき言ったよ、1、2ですよ。ねえ、5万人に1人がなるんじゃないよ。1、2の世界ですよ。ねえ、自分の親戚とか友達にね、よかったらこれ読みなって言うじゃない。ところが、自分だけ感激しましたで終わりなんだよね。で、こういうのって、ひとりさんからこうやって来たドミノみたいもんなの。で、自分がよかったものを次、次、次って渡すよね。それを自分のとこでグッとグッと抑えてどうするのってね、次々っていくもんじゃないね。うちの水晶もそうだよ。ひとりさんから水晶いただいてね、あれすごく私ね、お守りのように大事にしてます。まっすぐ地獄行けるよ。だってお守りじゃないもん。ね、エネルギー量を人にやってあげるとか、無償の愛で何かやることじゃない。で、こういう本だってそうだよ。ね、自分、関心、無関心いけないって何でも関心持ってって言ってんじゃないよ。俺が言ってるのは、自分が感激した、これで助かったっていうものも人に勧めないって無関心でしょって。ね、それを言ってるだけなの。こういうのってね、上中下ってのがあるの。自分が感激してんのに自分のとこでグッとこらえちゃって渡さないような人、これまっすぐ地獄行けるよって。で、ひとりさんに言われたからさ、ね、これ読んでみる？その程度の人。中だね、上中下のね、中。これはあるとこ行って裁判にかけられます。で、ほとんど地獄行きます。こういう人のもんでも、こういうもんでも、絶対読んで。この言い方だったら読んでくれんじゃないか。絶対読んで。この角度だったら読んでくれんじゃないか。言い方とかさ、角度とか、この角度がいいんじゃないかとかね、研究してくださいよ。私の友達本読まないんですとかって、友達が読むか読まないかじゃないの。あなたが進めたか進めないかの問題を話してる。本読まないんだったらさ、最初の頭と後ろだけ読んでごらん。だったら10分ぐらいだから、ね、で、気に入ったらなんか読みなとかっていう、どうしたら読んでくれるだろうか。いや、最近私目悪いのよ。あ、じゃあ読んでやるよ。いいことするのにもどうしたらいいんだろうって、頭使ったり気を使う人がいるの。そういう人が天国行けるの。キリストもね、天国行くのは針の穴を通るより難しい。キリストだってキリスト教に入れりゃいけますよとか言ってないで、キリストだって難しいよっつってんの。マザー・テレサも愛の反対は無関心だ。愛の反対は憎しみでもなきゃ何でもないの。無関心だ。万引きします。万引きという罪があります。万引きして取っちゃいました。この前テレビで中学生がモザイク入りで出てました。男のモザイクなんか見たくないです、私。モザイク入りで出てました。
運動靴取っちゃったところ、ちょうどテレビ局の人に見っかって、そしたらなんで取ったの、取りやすいからと、表に並べてあって、あれは買いやすくしてるんです。取りやすくしてんじゃございません。取ると困るんです。だってそこんち、それでね、家賃払ってんです、子供学校行かしてんです、自分たちそれで食べてるんです。それを持ってっちゃったら困るんです。でなんでそんなことができるんですかって、無関心なんです。相手の生活に関して関心がないんです。車運転してます、酔っ払っちゃって平気で乗っかってる人いて、ドンってぶつけたら、敷かれた人のこと考えたらね、困るでしょ。家族のこと考えてみな、もし自分が酔っ払い運転でね、人なんか敷いちゃったら、自分の家族とか周りのこと考えたら、そんなことできないよ。だからあの世には無関心の罪しかないんです。その無関心ってのがどんどんひどくなるの。人殺しって何ですかって、包丁持ちます、これでブスッとやったら痛いだろうなとか、血出るよなとか、半分刺さっても痛いけど全部だったらもっと痛いだろうな、その人もあれだけど家族も悲しむだろうな。ところで俺が人殺しになったら、うちの親困るよな、兄弟困るよなとか、周りのことに配慮したらできないんだよって。犯罪って無関心だからできるんだよ。自分のこと以外に関心がねえんだよ。だから自分の思ったこと通りにして生きちゃってるんだよ。わかるかい？ね。よく俺がね、思った通り生きればいいよって、思った通り生きるってのは相当立派だからだよ。ろくでもねえやつが思った通りなんか生きたらとんでもねえよ。本当に。地獄の話、最後にこれだけ付け加えさせてください。勘違いする人がいっぱいいるから。ほとんどの人が地獄落ちるって言って、あ、うちの先祖は地獄に落ちてんだ。じゃあどうしたらいいんだろう。っていろいろ言う人います。どうにもなりません。ならないんです。あれ、あっちで勉強してるんです。で、早く出してあげたいとか余分なこと言っちゃいけないんです。ちゃんと神様が考えて、あんた地獄に何年とか言ってんだから、それいりゃいいんです。お経をあげたいのもわかります。あ、壺買いたいのもわかります。ただ無駄です。その人たちはそこにいればいいんです。そういう修行なんです。だからみんなは自分たちが行かないことを考えてください。あの、お仏壇拝んじゃいけないんじゃないんだよ。拝んでもいいんだよ。ただよく考えてよ。今ね、息子がなんか罪を犯して懲役3年ったら3年なんです。ね。で、毎日仏壇拝んでも3年なんです。拝んでもいけないんじゃないですよ。拝んでもいいです。さあ3年ですよって。で、2年半で出てくることもあるんです。それはお母さんが拝んだからじゃないよ。その子が中で真面目にやってたからだよね。だからその子の問題なんだよねって。わかる？じゃないと、ここに、あの、精神論の好きな人ってね、何でも買っちゃう人がいるの。こうやって見てると大体そういう人の顔がわかるの。自分のお金だから何に使ってもいいけどね、早く出してあげたいとかって、脱獄でもさせる気ですかって。早く出しちゃいけないの。ね、そのことを覚えていてくださいね。じゃないとね、ダメですよ。この前この話したらね、ある宗教団体の人がね、俺のこと営業妨害だって言うの。営業妨害じゃないですよ、って言ったの。だっていくら私が、そんなのにお金使っちゃいけないよって言っても、脅かされるとすぐ買うの。ほぼオレオレ詐欺と同じ。いくらダメだダメだって言ってても、すぐ買います。そのことがどのぐらい悪いことを結果を生むかは後で話します。地獄の話終わります。はい、追伸です。このテープは大宇宙エネルギー療法っていう本につけるためにテープ入れてるんですけど、エネルギー療法でも何でもそうだけどね、病気の原因は自分にあるんだ、食習慣を変えよう、考え方を明るくしようとかっていう、本当にこう、愚にもつかないことをくよくよ悩んだり、
愚にもつかないことに怒り出したりするけど、今まで自分がそういう習慣があっても、自分はそういうことしてると死んじゃうんだって。本当にその悩みって自分の命より大切なんだろうかって考えて、本当心を穏やかにして感謝して、そういうふうにして自分のできることは自分でやらないとダメだよ。お医者さんに任せっきり、ね、エネルギー療法だって全国の人たちが無償の愛でやってくれることだよ。だからね、それに感謝して自分も改めるとこは改めるんだっていう気持ちにならないと、病気っていうもの自体が、神様の試練なの。自分を変えなさいっていう試練だからね。自分を変えることのきっかけにして魂を向上させるんだっていう、きっかけにしてください。人任せはダメだよ。自分でできることは自分でしっかりやってくださいよ。以上です。